どうしたの、レイン。いいこと教えてあげよっか。やっぱり教えない。レイン実況やっていきましょう。前回から結構収録日空いちゃってるんで、内容あんまり覚えてないです、前回。確かミサトちゃんが人の絵を盗作して、それでなんか受賞しちゃってみたいな。で、ミサトちゃんが急に無口になっちゃったみたいな。そんな感じの流れだったのかな？やっていきましょう。レインズダイアリー128番から聞いていけばいいんですかね。はい。そう、もう1週間、2週間ぐらい、2週間かな？ぐらい収録空いちゃってるんですよね。リアルの時間で言うと。よし、じゃあ、これ聞いたらいろいろ思い出すでしょう、流れとか。お、テレフォン。聞いてみましょう。今日は何も話せなかった。電話もなんだかかけづらい。ひょっとしたら、レインの電話を待っていてくれたり。でも、そうじゃなかったら。やっぱミサトちゃんとうまくいってないみたいな、関係がこじれてるみたいな流れですね、この雰囲気は。そういえばなんか、インターネットのメールアドレスとか、交換しようっつって断られたみたいな話とかもしてましたね。128で、中段は他はもう何もないか。おっと、あれは。左下のあれは130番台。TAK データかな？ 160 か。あ、これ後回しでいいのか。じゃあもう上段行っていいか。これが129。これっぽいですね。じゃあこれ聞きましょうか。今回のパートでもうあらかたサイト A 終わって、次回で全部回収し終わるっていう感じかな、サイト A は。じゃあこれ聞きましょう。今日美里ちゃんが学校を休んだ。部活で先輩が噂をしていた。前にネットで聞いたのと同じ盗作の話。私が聞いているのに気づくと途端に話をやめちゃったけど、なんだか感じ悪い。絶対に美里ちゃんはそんなことをしない。絶対に。それがしたのかもしれないですね、この流れは。レインちゃんは信じたくないかもしれないけど、実際は本当にしちゃったっていう感じなんだろうな。だからミサトちゃんも分が悪い感じなんだろうな。んで、ミサトちゃんの周辺の人間がミサトちゃんっていう存在を認識してるっていうのもあるし、レインちゃんがお母さんに似顔絵見せたっていうのもあったし、っていうもろもろからミサトちゃんは架空の存在じゃないんじゃないかみたいな説が浮上しつつありますね。ただ、東子先生の音声の記録にいた京子ちゃんの会話のデータも、京子ちゃん自身もそんな人いなかったみたいな風に東子先生には言ってるっていう証言もあって、そこで矛盾が生じてるんですけど、僕としては実際に存在していたけど、その記録もしくは記憶を書き換えられたっていう流れなんじゃないかなっていう前提で音声聞いたりはしてるんですけどね。その辺自由ですからね。レインちゃんにとっては。じゃあこれを聞きましょう。どうしてもミサトちゃんに電話ができない。困っている時に何もできない。私には勇気が足りない。ミサトちゃんがなんて言うのか想像できないよ。いや、電話って怖いよね。マジでこういう時の電話って死ぬほど怖いですよね。いやあ、82番ある。久しぶりにのろけますよ。のろけるというかイチャつきますよ、ここで。
前回コメントで朗報たったさんとのイチャつきがなくなるみたいなそういうコメントありましたけど、イチャつくぞ。ウェイレインちゃん、たたウェイ、どこかに消えたいなんて思う時ってない？ある。即答即答ある。もう一日に8000回ぐらい思う。TAK 他、これ隣のやつとか連続したやつじゃないかな。79、あ、これが少し古いやつなのか。ほらほらほらレインちゃんとイチャつきますよいや、こんだけね、レインちゃんに溺愛しすぎると、これがゲーム内の話だと最終的に僕が失踪する流れになるのか。た、可愛い自分ばかりが本当に大事な自分じゃないの。嫌な自分も大事な自分なの。深い自己啓発だこれ本当になんかカウンセリング受けてる気分になるな、リンちゃんになんかこう本当にレイン持ってる、持っててここまでプレイした人は多分わかると思う。実際にプレイするとマジでなんかカウンセリング受けてる気分になる。じゃあこれ聞きましょう。レインズダイアリー。今日もミサトちゃんは休んじゃったからノートをお家まで持って行った。ミサトちゃんのお母さんが出てきたんだけど、ミサトちゃんは出てこなかった。そんなに具合が悪いのかな。それとも、レインのこと嫌いになったの？だったら悲しいよ。みんなが何を言っても、レインだけはミサトちゃんの味方なのに。会いたいな、ミサトちゃん。まあ、人は急に何を思い始めるかわかんないですからね、マジで。ひょっとしたら本当に急に嫌われた。いや、でも、客観的に見てもレインちゃんが嫌われるような、しないもんな。やっぱ盗作絡みのこと気にしてんのかな。もう本当にミサトちゃんは盗作してなくてみたいな、その冤罪で人目を気にするようになっちゃったみたいな、塞ぎ込むようになっちゃったっていう可能性だってあるしな。どうとでも取れる。やっぱりそこがやっぱ難しいですよね。じゃあこれを聞きましょう。会いたいだけなの。会っても何も聞かないよ。ミサトちゃんが話したくないこと、レインは聞きたくない。レインちゃんはマジでいい子マジでめっちゃいい子だもんな、レインちゃん。他人思いなんだよな基本的に。自分のことより他人優先っていう感じが強いですよね。マジでいい子なんだけど、いい人止まりって言われがちなタイプなのか、うん、僕が一番気にしてるところだけどな、そこは。 TAK81 番、この階層はさほどダイアリーが生成されそうな気配はないですね。21、今回のパートで21終わっちゃうかな。よう、た、た、やめられない？止まらない？カルビ？カッパエビセン？どういうこと？これはまあ僕に対してどういうことだな。レインズダイアリーの前にこちらは？あ、80番。これを聞きましょうか。なんか順番前後しちゃいがちだな、今回は。さっき拾ったのが81ですよね。TAK の。で、これ80。た、た。こんばんは。ねえ、今日はいつ？今日は2018年12月13日です。午後11時に収録しています。で、これがレインズダイアリー135番。聞きましょうか。
この時系列になってもやっぱ美里ちゃんのことかな。ホームページダウト盗作の話かな。やっぱまた聞きましょう。ビューティーオブジアートって雑誌ホームページがあったから編集部宛にメールを出した。返事来るかな。来なかったら来るまで出すんだ。絶対に調べるんだ。そして美里ちゃんの疑いを晴らすんだ。でもあんまりネットにいるとあれが見えそうで怖い。ちょっとこれの前に当たるレインズダイアリーありそうですね。美術系の雑誌に抗議のメールを送る的な内容のダイアリーがあるのかな、この辺りに。これ136なんで違う。134とか133とか。134に関しては今再生済みっぽかったので、これか、これだ、これを先に聞くべきだった。ビューティーオブジアート、あ、マガジンって書いてますね。じゃあこれを聞きましょう。今日は職員室に行って風見先生に聞いた。美里ちゃんのこと信じてるけど、やっぱり本当のことを知りたかったから。先生が言うには、アメリカの美術の雑誌に日本人の作品でほとんど同じ絵が載っていたって。そんな雑誌見たくなかったけど、自分で確かめたかったんで見たら、やっぱりそっくりだった。そっくりというよりも、私には区別がつかないぐらい。その日本人はまだ駆け出しの画家みたいで、これが初受賞だって書いてあった。家に帰ってきてからネットで検索したら、お父さんが日本画の大家で2世の画家ってことが分かったくらい。絶対美里ちゃんが盗作なんてするわけないけど、それにしても似ていた。でも美里ちゃんがスケッチ始めたのってこれが発表される前じゃないかな。美里ちゃんの名誉のためにも私が絶対調べてあげる。同じ時に同じような発想をすることってよくあるって先生が言っていた。多分偶然だって。ただ発表すれば問題になるだろうって。これ美里ちゃん黒だろもう言い逃れできないレベルじゃないかな。いやでもその雑誌に載っていた駆け出しの画家っていうのが美里ちゃんと同一人物っていう可能性だってまだなくはないですけど、まあ限りなくゼロに等しいような可能性ではありますが、そういう可能性とか、あと美里ちゃん、本当に美里ちゃんのやつをその駆け出しの画家がパクったっていう可能性だってありますし、まあ一概に美里ちゃんが黒って決めつければできないんですけど、でもまあこれ黒だろうな。だからまあ要するにレインちゃんは今いらんことをしてるっていうことだろうな。美里ちゃんの傷をこうえぐり広げてるような、そういう感じなんじゃないかな。だから美里ちゃんもあんまり会いたがらないんじゃないかな。だからレインちゃんに本当に自分が盗作してましたっていうふうにカミングアウトできないぐらい、レインちゃんのことを美里ちゃんも信頼してたから、そういう感じになってるのかなとか思ったりしますけどね。そういう想像は膨らみますけどね。じゃあこれ聞きましょう。もしかして私は変わってない？私自身が変わってないって思ったら変わらないよね。私は変わったんだ。もう幻覚も見ることはない。そうね、レインちゃんのその幻覚が精神的なものなんだったとしたら、まあ変わったって思わないと変われないとは思いますけどね。ただレインちゃんのそれは本当に精神的なものなのかって言われるとうーんですけどね。もっとこう SF チックな力が働いてそうな気はしますけどね。ちょっと回ってみて、下段は何もないと。あ、これ続きですね。137番、これ回収しましょう。まあどうなんだろうな。ちょっとこれ聞いてみましょう。今
編集部からメールが来ていた。よかった。やっぱり美里ちゃんの方が早い。初めて掲載された号よりも、私がスケッチを見たのは2ヶ月以上前だ。よかった。でも、こんなことってよくあるのかな？偶然にしても同じ時期に同じ絵。それも同じ日本人。その描いた日本人ってどんな人なんだろう。その人のホームページはなかったし、情報が欲しいな。美里ちゃんが絶対正しいって分かったから、これで安心して会える。とにかく明日、美里ちゃんの家に行こう。あれこれ、同一人物説出てきましたね。美里ちゃんと駆け出しの画家同一人物説。いや、まあまだ、あやふやではありますけど、若干そのフラグのような匂いは感じましたけどね。ああ、複雑になってきたな。これは163番。やばいぞ。話が面白くなってきた。ああ、続きある。続きがある。ちなみにこの上のは ?85 番。あ、これ先聞こう。一回トーク挟もう。よしよし。たどうでもいいことばかり？それとも必要なこと？どうでもいいことばかり。どうでもいいことばかりかな。人生どうでもいいことばっかり。どうでもいいことの垂れ流しだけでできてるけど、振り返ってみると必要なことばっかりだったって思うかな。目の前にあるのはどうでもいいことばっかり、背後にあるのは必要なことばっかり。138番。さてこれで合うのかな、美里ちゃんに。あれ、トランスファーって書いてるぞ。ちょっと待って、これ引っ越しちゃった。何も言わずにちょっと聞いてみよう。美里ちゃんが転校？どうして？私に何も言わずに。友達だったのに、親友だったのに。みんなは盗作がバレて居づらくなったからだとかひどいこと言ってた。許せない。違う、盗作なんかしてない。私はちゃんと調べたんだから。みんなは本当のこと知らないくせに。でもなんで消えちゃったの？美里ちゃんひどいよ。もうこのまま会えないの？こんなお別れの仕方悲しすぎるよ、美里ちゃん。これ、もし、美里ちゃんと駆け出しの画家が同一人物なんだったとしたら、その美里ちゃんが描いた絵が一発当たって、それで、まあ、海外だとか、そういういいところに留学に行くとか、ちゃんとその美術関係の勉強をしに行くっていう話になると、まあ、辻褄が合うかなとか思いますけどね。だからそのね、レインちゃんとは本当に仲良くしてたから、その引っ越しだとか転校のことがなかなか言い出せなくて、それでレインちゃんと会わないようにしてたっていう。レインちゃんとあえてそういう、何、レインちゃんを拒むような振る舞いをしたっていう風な捉え方をすれば辻褄合うような気するんですけどね。これもう全然架空の存在感ないですけどね、これ聞いてる感じ。139番聞きましょう。これでレベル21が終わりかな。はい、じゃあこれを聞きましょう。どうして人は調べもしないで噂ばかりするんだろう。噂で傷つく人なんかどうでもいいの？それはめっちゃ思う。めっちゃ思う。情報リテラシーって大事だなって思う。これでレベル21は終わりだな。どうしよう。一
回パート切ろうか。あ、でもほとんどないな。レベル22、これがまあサイト A ラストですね。もう今回のパート全部聞いちゃう全部聞いちゃおう。下段からちょっと尺は前回前々回とかよりも長めになるとは思いますけど、10分ぐらいかければ回収し終わりそうな気もするので、今回でサイト A を終わらせちゃおう。じゃあ TAK から。となると次回からはサイト B から始まるっていうことか。どうなるんだろうな、サイト B からは。特にこの TAK データ周りとか。たよろしく。楽しんでよ、あと少しなんだから。何それ、何それ、ゲーム実況の話かなゲーム実況、うん、全然楽しくやれてますけどサイト A あと少しだから気を張らずに楽しんで実況しようっていうこと。いやいやいや、楽しいですよ。何言おうとしたか忘れちゃったあ、そうそうそう、 TAK データ今のところさほどシリアスな感じではないというか、全然ね、何気ない会話っていう感じではありますけどね、レインちゃんと。あとまあレインズダイアリーとかカウンセリングの記録と内容は同期してるかなっていうような感じはしますけど、今のところさしてやばいって思った音声は100番台以外ない。これがサイト B になるとどうなるのか、何も変わらないのか。たいいもみあげだね。想像と現実は違うとは言えないの、それが同じになる場所もあるの。深いなマジで哲学もう哲学のインプット量半端ないわ、もうこのレイン実況してたら。16488TAK ばっかりだな。ダイアリーがパッと見た感じないな。スッと終わりそうだな回収。さて今日はどんな哲学を話してくれるのかな。た夢の中であなたは私に何をしてくれる。夢の中だったら何でもできる。夢の中だったらまあ何でもできるな。この間ツイッターにも書きましたけど、デトロイトビカムヒューマンのコナーから初音ミクを全力で守る夢を見ましたね。レインちゃんが出てきたらレインちゃんを誰かから全力で守ろうとするんだろうな。これも80番だ、90番ってことはこの隣が89ってことかな。166、違った、危ない危ない、危うく選択するとこだった。ってことは89はどこだ、この隣。何かある、これが160、これは165、あれ89は、89どこ。さっき回収したの88ですよね、見間違い。これはこれ88かな、これ87があった、87を回収してなかった。でも89どこだ、私があなたの夢に出てきたらどんな私レインちゃんちょっと待ってちょっと待って、レインちゃんはレインちゃんって言おうとしたけど最後のフフでちょっとやられてしまった完全にデレーってなってしまったごめんなさい。89探そう、89くそ本当に巣になってしまった
え、これ89じゃないのかな、これ166で、この奥が90です、ですよね。90、あ、89、ひょっとしてサイト B にあるパターンか。いいや、90聞いちゃおう。サイト B のレベル1に89があるっていうパターンかな。一回その TAK データが前後するっていうのがあったんで。肌白いな。た一緒に扉を開こうよ。おお、今度はちょっと宗教チックな話題になりましたね。いやー、いいですね。レインちゃんと新しい扉開きたいな。あ、アニメ版のレインでもやっぱそういう宗教チックな表現とかあったりしたんですけどね。その辺がまたレインっていうアニメをそうね、タブーというか放送コードギリギリっていう風なレッテルをね貼られるゆえんになったような表現でもあったりするんですけど、キッズプログラムっていうあの宗教的な回があったんですけどね。で、あと上段のあれが100番台だったら、あ、89、ここにあった、ここにあんのか、目の前にあった。じゃあこれ最後か。これでサイト A 終わりですね。100番台は置いといて。さあ、レインちゃん、扉を開こう。た加速する？それとも減速？加速中、絶賛加速中。加速しているのを感じたっていう表現がアニメ版の方にありましたね。アクセラかな、ロード画面に出てくるアクセラ。ちょっとこのムービー最後に見て終わりましょうか。最後のやつ、これなんだっけ、窓ガラスパリーのやつだったっけ。ではアクセラの説明もしたいんで、これって言います。あれ、ムービーじゃ出てこないのか、アクセラ。サバン症候群。あ、これか。私は病気なの？あなたがそうだと言ったわけじゃないのよ、レイン。ただそういう風な患者さんもいるってこと。今茶番で使ってるやつだ。私のことじゃないのにどうしてそんなことを話すの？そうね、あなたのような子供は他に例がないからかな。私は私だよ、他の誰でもなくって。そうね、ごめんなさい、レイン。どうしたの、レイン。どうして私をレインって呼ぶの？え？あなた、誰？ああ、これはかなり衝撃的なムービーでしたね。ちょうど今、茶番で使っているムービーですね。ちょうど良かったのかな？タイムリーだったのかな？あのムービーの元ネタを再確認するっていう意味では。ロード画面のアクセラを説明したかったんですけどね。まあとりあえず今回はこの辺で終わりましょうか。次回からはサイト B。 でもサイト B に入ってしまうともう本当にもう一瞬で終わっちゃうっていう感じになるのかな。まあでも100番台の TAK データまだ回収できてないんで、もう少しパートはかかるとは思うんですけど。はい、というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。次回のパートでお会いしましょう。さよなら。